この前ね、はいはい、ロケに行かせていただきまして、浜田さんと、はいはい、浜田さん、猪本さん、はい、ね、ライセンス猪本さん、はい、ドリアンズ、はい、プラスマイナス岩橋、はい、天竺ネズミ瀬下、はい、坂井人正義、はい、かな、はい、そう以上かな、はい、のメンバーで、ちょっとロケに行かせていただきまして、はい、アジアの方、うん、タイの方に行かせていただいて、はい、まあ、この配信は、後々、まあ、ちょっとまだ言わないでくれって言われてるんで、うん、ね、まあ、まあ、内容です、内容的には言えないんですけど、はい、俺瀬下と部屋が一緒だったからさ、ちょっと夜ちょっと飲み物でも買いに行こうか、部屋はね、俺正義と一緒だったからで、天竺ネズミの瀬下はもともとね、ヤンキーじゃん、うんうん、ね、鹿児島のね、赤鬼って言われてた異名がなんだその異名、知らん、赤鬼って言われる異名があって、だからもうこいつさえおったら俺はもう何も、もうまあまああいつもやっぱ男らしい、猪本さんみたいなね、そうそう、で先輩ちゃん立てるし、大して大丈夫です、俺いますから、うん、でバーって街歩いてたらさ、向こうからさ、白目向いた裸のさ、タトゥーのやつがさ、怖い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 、タイの、タイの、異国の山、タトゥー文化やからね、電気もないわけや、タイやからさ、怖い怖い怖い、で俺は瀬下がおるけ、うん、そらもう鹿児島のさ、赤鬼連れてるからさ、ほんま大丈夫やろと思ってバーって見て、バーって見たら、瀬下が、タイちゃん、これはやばい、あれはやばいです、あれは何かをやってますもう分かるやん、わらはわらのこと分かるからね、だからこれはもう普通に歩いちゃダメですとこれはもう端っこに寄って壁の方向いといてくださいって言ったそんなか、そこまで、そらそうよ、だってもうお前みたいな体型のさ、ガレーって入って白目向いて歩いてきまんやから、ブワーって真ん中を、怖、それはもう壁接したとこうやってもう壁の方向そらそれ怖いけどね、2人で話してさ怖いよ、だからああいう夜道はね、本当にね、何が起こるかわからんから、まあだから海外は本当わかんないから怖いよ、だからまず特にね、女性の方とね、新婚旅行とか行く方は気をつけていかんと、うん、何がね、あるかわからんから、うん。